リンリン、ハロー、パラレール、リンリンパラレールのリントです。イエイ。はい、ということで今日はリントのお宝第1弾ということで、今日はこちらをご紹介していこうかなと思います。ディケイドライドウォッチとコンプリートセレクションモディフィケーションの、ディケイドライバーでーす。イエーイ。はい、ということで今日はね、この2点をご紹介していきます。はい、こちらね、12月8日発売のディケイドライドウォッチと、これは結構前に発売されたディケイドの、コンプリートセレクションモディフィケーションの方、CSM ね、ご紹介していこうかなと思うので、よろしくお願いいたします。はい、では早速見ていきましょうか。よいしょと。はい、ということでこちらディケイドライドウォッチ、ディケイドアーマーにアーマータイムって感じですね。もうほぼディケイドなんでね。してここがね、あのこれガンバライドの時のカードと同じカード面なんだけど、これ後でチラッとまた見せていくんだけど、これね、これディケイドのあれなんだけど、ほら一緒、ほぼ一緒。上のバーコードとか横のところとか下のところがちょっと違うかなってくらいだけど、そうそうそう、ちゃんとカードがはめ込まれてんだよね、ここにね。一応ジオウのこう時計の針みたいのはあるけど、他はほぼディケイド。ここのアーマーとかね、ほうほうほう、かっこよ。ちょっと待ってね、カードだけ戻しちゃうからね。よいしょ。はい、で横面がこんな感じ。2009、そっか、もう2009年、まあ10年前だもんね。今が20作品でこの時10作品目だもんね。他の玩具とも連動可能と。はい、裏面、別売りのデラックス時空ドライバーで仮面ライダージオウディケイドアーマーにアーマータイム、アーマータイム、仮面ライド、ワーオ、ディケイド、ディケイド、ディケイド、みたいな感じかな。はい、ディケイドアーマーに変身後、ディケイドライドウォッチ、あ、違う、こっちじゃなく、2番はこっちか、2。さらに360度回転で必殺技発動と。フィニッシュタイム、ディケイド、あ、アタック、タイムブレイクですね。アタックライドだからかな。はい、そして次がこちら、ディケイドアーマーに変身後、ディケイドライドウォッチに別売りのライドウォッチをセットし、フォームチェンジと、ディケイドアーマーに変身後に、はい、ファイナルフォームライド、あ、フォームライドじゃなくてファイナルフォームタイムのね、ビビビビルド、ビビビビルド、ファイナルアタックタイムブレイクってなるんだね。かっこいい。あ、変身必殺技の後は点面のボタンを押すだけなのね。で、あと単品遊びでディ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 ケイド仮面ライド、さまざまな仮面ライダーに変身する仮面ライダーはチチチチチチディケイドだってなるのかな。そしてビビビビルドってなるんだね、刺すとね。じゃあ早速開けていきましょう。よいしょ。では中身を取り出しました。はい、で、絶縁シートを抜いて、よいしょ、はい、こんな感じです。ディケイドの顔が思いっきり映っててかっちょいいな、これ。で、ここにディケイドって書いてるね。で、結構彫り込みがちゃんとこう立体造形になってる、かっこいい。ちゃんと山になってる、すごい。ディケイドの顔で、このバーコードの部分が立体造形と。で、基本カラーは全部マゼンタって感じですね。はい、じゃあ天面のボタンを、あ、でこれあれか、ロック解除ボタンね。ほっ、天面のボタンを押します。以上目。はい、2音目。かっちょよ、かっちょよ、これはかっちょいいわ。さまざまな仮面ライダーに変身するライダーはチチチチチチディケイドだ。だし、この音も大きいね。音大きいのがいいね、最高だわ。しかもこうシャシャンシャシャンシャシャンって、このバーコードのこのね、プレートが刺さる音が入ってるのが結構いいね。
やっべえな、これはかっこいいわ。いいね。で、普段のライドウォッチと比べるとこんな感じ。ふんふんふん。おっきいね、やっぱりね。で、いつもだったらこう回るんだけど、今回は回るギミックはないね。普段だとこんな感じね。いいね。で、ここにライドウォッチが刺さるんだけど、これね、こう刺すライドウォッチじゃなくいいから、こう刺さないとダメなんでね。これ刺さるのかな。お、ジジジジ、おーってなるんで、ほうほうほう。ビルドもね、用意したんで、ビルド刺してみようか。おー。そう、しかもそうそうそう、箱見て思ったんだけどさ、そうそうそう。これね、ラビットタンクスパークリングになってるんだよね。スパークリングなんだよね。スパークリングも一応ライドウォッチはあって、こんな感じのね、スパークリング。でもで、スパークリングのライドウォッチ使わなくてもこれでスパークリングになってるってことだよね。ほう、なるほどね。これかっこいいじゃん。ほぼでもスパークリングだよね。ほら、スパークリングのアンダースーツに、これだって時空ドライバーがね、ついてるだけで、ジオウのベルトでしょ。で、この上は違うけど、この腕とかはほぼスパークリングだもんね。ほー、こんな感じなのね。面白。では、これは後でゆっくり、レビューするとし、レビューというか見ていくとして、先にこっち見ていこうか。はい。お宝の一つとしてね、ご紹介させていただきます。CSM ディケイドライバーですね。はい。これかっこいいんだ。カードも何枚かだけ挿してみようか。カードもちょっと先にご紹介しますね。カードのバインダーが一応2枚私は持ってて、1個がこんな感じ。1個はね、ディケイドがメインかな。こんな感じでね。ちょっとせっかくなので、ディケイドと、ファイナルアタックライド、ディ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 ケイドと、どうしようかな。そう、クーガとかもあるから、ね、クーガ、アギト、リュウキ、ファイズ、ブレード、響き、カブト、デン、オー、キバー、ディケイドって感じでね。全部あるからね。あ、そうそう、俺三条とかあるから、これちょっと聞きたいね。答えは聞いてないがいいな。答えは聞いてないがいいな。とか、せっかくだから弟の好きな牙でいこうかな。4枚ぐらいちょっとカード入れて見ていこうかなと思います。はい。カードはね、いろいろあります。こうアマゾンとか、1号2号 V3 ライダーマン X、 ちょっとこう、よいしょ、こんな感じか。ちょっと反射するけど、ちょっと電気の関係でね、ちょっと電気の位置をちょっと変えるか。よし、はい。ね、ライダーマン X、アマゾン、ストロンガー、スカイライダー、スーパーワン、ゼクロス、ブラック、ブラック RX、シーン、ZOJ で、ファイナル仮面、アタックフォームライドだったかな？ファイナル仮面アタックフォームライドのやつと、ギッカーンと、あとサイドパッシャー、そしてスカール、そして、ファイナルフォームライドダブルと、ディエンドね。で、あとこの2個ね。っていう感じのカードがいろいろとあります。昭和ライダーもせっかくだから1人ぐらい。みんな大好き RX さんでもちょっと入れてみましょうか。はい。っていう感じでやっていきま、あ、あと、これ特別なカードだし、これもやっとこうか。4枚、5枚って言っときながら結構やるね。はーい。遊び方はね、基本的に普通のデラックスと同じ感じ。こうやって入れてガチャンってやる感じね。で、下に BGM ボタンがあります。司がいいセリフを喋るときですね。こいつの笑顔悪くないみたいなセリフとかいろいろあったね。トゥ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 
じゃあこれを流しながら、通りすがりの仮面ライダーだ、覚えておけ。かっこいいね。で、この状態でね、これでとどめだって言ってシャキーン。あ、なんかたまに反応悪いんだよな。なんか反応悪い。いやー、いいねー。はい、と、じゃあこれだね、答えは聞いてない。これ、そう、これね、鳴るのよ。アタックライド、答えは聞いてない。いやー、かっこいいねー。で、他のライダーに仮面ライドもできるので、これかな。なんかたまに反応が悪い。仮面ライド。かっこいい。じゃあ、次 RX 行こうか。本編中では RX に仮面ライドはしないんだけどね。いや、RX の変身音入ってんのがやばい。じゃあ、次は最後。ファイナル仮面アタックフォームライド。あ。ファイナル仮面アタックフォームライド。いやー、かっこいいねー。ということでね、ディケードライバーに関してはこんな感じ。いや、てかね、ここがすごいんで、これ金属なんで、ここ、まあ、こうカンカンカンってやってもちょっと分かりにくいけどね。と、あと塗装がすごいかっこいいんだよね。やべ、結構お家の中がちょっと反射気味、顔だけ映んないように気をつけます。まあ、カメラががっつり映ってるけどね。よいしょ。はい、でって感じでしょ。はい、で、クーガー、アギト、リュウキ、ファイズ、ブレード、ヒビキ、カブト、デンオ、キバ、まあ、これのね、ネオディケイドライバーが出ちゃうわけですけど、 CSM 版のね、新しいネオディケイドライバーが出てくれても嬉しいなってところ。はい、ということで、まずはディケイドライバーのご紹介でした。カードはね、とりあえずこの6枚ご紹介させていただき、いや、いろんな音声入っててね、これ最高なんだ。もう最高、いいものです。いいものを買いました。当時品で3万円ぐらいかな、2万ちょっとだったかな、それぐらいしましたね。はい、っていうところです。はい、じゃあ早速ディケドライバーを一旦ここ置いといて、時空ドライバーにね、これとこれを挿して変身してみましょう。ということで、時空ドライバーに登場していただきますね。時空ドライバー。これ回すから当たっちゃうね。ちょっと避けときましょう。はい、ということで、時空ドライバーに変身。時空ドライバーに挿して、ジオディケイドアーマーに変身ということでね。挿すぜ。あれ？刺して、
思った以上にテンションが高いんだけど。思った以上にテンションが高いぞ、これ。なんて？もう一回やろう、これ。すげえテンション高かった。思ってたのと違う。アーマータイム仮面ライドワーオって言ってるんでね。ワーオがやばい。ディケイディケイディケイドって。あとその前のドゥンドゥタクドゥンっていうところもかっこいい。もう一回変身しよう。やば、これかっこよくない？やばい、めっちゃいいじゃん、これ。ワーオがやばい。じゃあ、必殺技。やばい、指紋が。アタック！タイムブレイクってなるんだね。もう一回やってみよう。このままやったらなるよね。あ、ライダータイムになっちゃうのか。いや、アーマータイムかっこいい。もう一回ファイナル、フィニッシュタイムやっていこうか。必殺技。はい、ということで、ベルト連動はこんな感じですね。じゃあ、ここに、実際にライドウォッチをはめてみましょう。まあ、ピン配列がこれ一緒だから、多分、刺しても同じのが鳴るんじゃないかな。これ、ラビットタンクスパークリングね。で、こっちが、普通のラビットタンクね。通常版ね。一応、2個用意してみたけど、こっちは刺す必要ないね。そう、こんな感じになるからね。そうそうそう、ラビットタンクスパークリングになるらしいから用意したけど、一応刺すのはこっちでいいかな。はい、刺していこう。おお、あ、こんな感じなんだね。意外とさっぱりしてる。ファイナルフォームタイム、ビビビビルド、これ刺しても多分一緒だよね。ファイナルフォームタイム。あ、そうか、これを刺さるから時空ドライバーでなっちゃうんだ。こっちは刺さなくていいかな、ガチャ版は。じゃあもう一個ゴースト。ゴースト使うっぽいからね。しかも今ちょうどゴーストとディケード界だからね。ファイナルフォームタイム。ゴゴゴーストおお、こんな感じになるのね。パターンはでも一緒だ。多分必殺技も一緒だね。じゃあ必殺技鳴らしてみましょう。必殺技は押すだけで鳴るみたいです。ファイナルアタックタイムブレイクですね。じゃあこっちもやってみよっか。うん、同じだね。何刺しても鳴るのは、その単体音声に関しては変わるけど、必殺技の音声だったり、個別の変身音は特にはないかな。ビビビビルドって鳴るのか、ゴゴゴゴーストって鳴るのかぐらいの違いだね。
でもこれ1個で十分遊べるよ。こうやって遊べるし、これ1個でもさ、ねって遊べるし、プラスさ、よしもう一回刺すか。ここがマゼンタカラーっていうのはやばいよね。いや、ここに2019って、あ、2019だ、2018、2009って出るのも感慨深いし、この音声超好き。アーマータイム、ドゥンドゥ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 ンってなってからの、仮面ライド、ワーオ !DK、DK、DK、いいだーっていうのがもう超やばい。いいね。あー、このライドウォッチ、気に入ったわ。はい、ということで、今回はね、ディケード祭りってことで、なんか15分とか10分ぐらいの動画にしようと思ったんだけど、いろいろ紹介したら20分ぐらいになってる気がする。ちょっと長い動画だけど、リントのお宝という形で、今日はディケードライバーと、ディケードライドウォッチ、あと、時空ドライバーを軽くね、ご紹介させていただいた状態になります。はい、またね、このような形で、リントのお宝として、またご紹介できるものがあれば、ちょっとご紹介もね、していきたいなと思いますので、ぜひとも、そちらの方、お付き合いいただければと思います。はい、ということで、以上、リンリンパラレルの、リントが、お送りいたしました。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録お願いいたします。あと、Twitter もやっておりますので、概要欄よりフォローお願いいたします。